こんにちは、隙間のリリーです。目で読むためのハワイ語ミニ講座、よろしくお願いします。今日はウェルドンのカレフアウラを取り上げてみました。彼が愛おしく思うパートナーのことを歌った歌だとされていますけれども、早速1番の歌詞を見てみたいと思います。アイアラーオエエクープは、僕は愛しい君がまるであの場所にいるように感じる。こんな風に訳してみたんですけれども、アイアラーっていうのは何かがいるとかあるとか存在を表す言葉ですけれども、あなたがある場所にいるように感じると、そんな歌詞で始まってるんですね。あなたがいるように感じると言われている場所っていうのは1番の後半に出てくるんですけれども、クープは、あなたをプはお花に例えているというところで、その花が咲いている場所をイメージしてるっていうことがここからもわかるんですね。次の歌詞を見てみたいと思います。クープはレフはウラをウカ。先ほどクープはと呼ばれていたそのお花のことを具体的にどんな花なのかを語っているのがこの部分です。クープは私が大切に思う花。その花を説明する言葉が後ろに連なっています。その花はレフワの花で、裏赤くて、そしてオウカ山手に咲いている。こんな風にハワイ語の語順は主になる言葉が来て、その単語を説明する言葉が後ろにこんな風に連なっていきます。ここで注目していただきたいのはオウカ。このオは何々のと訳すことができるので、オウカで山手のとさらっと訳してもいい言葉なんですけれども、このオウカとイウカの違いをぜひ感じて理解していただきたいんですね。イウカと言っても山手の方向、山手にと場所とか方向を表す言葉なので、赤いレフアの花が山手に咲いているという意味ではそんなに意味は変わらないんですけれども、オウカとこの「オ」が使われていると、そのレフアがその山手で生まれた山手の出身であると。オウカを使うと、このオにはその場所に所属するというような意味合いが出てくるので、単にその山にいるというだけではなくて、その山で生まれたその場所のネイティブであるっていう意味合いが出てくるんですね。この歌詞ではお花と呼ばれていますけれども、このお花は愛おしく思っている人なので、その人があの素晴らしい山の森に自生しているあのレフアのようだと、この辺りは人を自然に例えているというところで、ハワイ語の世界では最大の賛辞、褒め言葉と言っても考えてもいいかなと思うんですけれども、この後具体的にその森が山手というのがどういうところなのかが語られてるんですね。カウイカウルベヒアオパナエバ、パナエバの地に美しく咲き誇る花、ミリカーエカイヌバイ、そうイヌバイの海風に絶えずなびいているような。パナエバの森と、パナエバという土地がこの後出てくるんですけれども、パナエバというのはハワイとヒロの山手のペレヒーヤカの伝説の舞台にもなっているような森なんですけれども、ペレにまつわるフラを踊るダンサーが身につける植物をいただくために訪れるような森でもあったりします。そんな森の風景を思い浮かべながら演奏したりフラを踊ったり
するとまた違ってくるんじゃないかなと思うんですね。そのあたりを感じるためにも、パナエバというキーワード以上にこの「おうか」「お」が使われているというところが大事かなと思います。ズーム講座では歌詞の全体を丁寧にたどりながら、この辺りの細かい解説もしております。カレフワ裏については、ズーム講座を編集した録画を受講していただくこともできます。受講のご案内は、隙間のリリーのハワイアンソングブック、ブログの方に上げておりますので、よかったらそちらの方参考にしていただけたら嬉しいです。メル読むためのハワイ語ミニ講座終わります。